こんにちは、ミドチャレ TV の愛です。今日は旅先のホテルから動画を撮っています。実は今月5月の5日に YouTube チャンネル開設1周年を迎えることができました。これまでチャンネル登録をしていただいている方、そして日頃チャンネルをご覧いただいている皆様に感謝の気持ちを直接伝えたくて、その挨拶動画でございます。チャンネル登録者様もちょうど5月の5日が1周年で、その翌日に25,000人を達成することができました。今日はね、その後数日経っていて、10日ぐらい経ってるんですけど、26,000人、達成することができました。本当にありがとうございます。そしてここで改めて初心に帰りたいなって思いまして、初心の頃の気持ちをお話しさせていただくと、最近からご視聴いただくようになった方もいらっしゃると思いますので、まずちょっと YouTube を始めたきっかけなどもお話、ここでね、改めてさせていただきたいなと思います。初期の頃から全てご覧いただいている方にはちょっと繰り返しになりますが、ちょっとだけお付き合いください。私のこの YouTube チャンネルのミドチャレ TV のタイトルは、ミドル世代のチャレンジっていう意味を込めてミドチャレ。略してミドチャレ。これは私が作った造語です。ちょうどミドル世代の私が結構いろんなことに躊躇したりとか不安になったりするタイプなので、そういうのを跳ねのけて年齢に関係なくどんどんチャレンジしていこう、頑張るぞっていう気持ちを込めてネーミングしました。そして私と同じような世代とかね、年齢で諦めちゃうってこと多いと思うんですね。で、そういった方に向けて一緒に頑張ってチャレンジしてみようよっていう思いとか願いとか、応援の気持ちを込めてこのタイトルにしました。そして、YouTube を始めたきっかけについてなんですけれども、まずはやっぱり50代を目前にまた新たなことにチャレンジしたいっていう気持ちが一つと、あとね、これはお話ししたことないかもしれないんですけれども、もともと私はブログで生計を立てていたのは、視聴者さんはご存知の方も多いと思うんですけれども、その中でさらにもうワンステップ何かをしなくてはいけないとか、何かをしたいとか、そういう気持ちがありました。でね、ちょっとマニアックな話になるんですけれども、ブログである程度の実績が達成できた人っていうのは、そのワンステップ他のことを始める人が多いんですね。例えば多いのがブログコンサル。私も当初はブログコンサルを最終的にやろうと思ってブロガーになったんですね。ただ私ブログにハマりすぎてそこから抜けられなくなっちゃったんですよ。こんなに楽しい毎日ってあると思って、とにかく私は内向的で地味な女なんですね。だからその生活が割と自分に合っていて、ブログを毎日書いて過ごすという家の中でほぼ引きこもりですけれども、その生活で、OL さんぐらいではあるんですけれども、生活ができたので、そこから抜けたくなくなっちゃったんですね。ただそれだとやっぱり不安、この生活いつまで続けていくのかなとか、堕落した生活になっちゃってるなとか、不安と、私これでいいのかなみたいなのがずっとあったんですね。で、周りはコンサルを始めたり、いろんなことを、仕事しながらやってたりっていう方も多かったので、ある時ね、ブログのメンターからも、私は他のこともやった方がいいですよってずっとアドバイスを2年ぐらい前からかな、ずっとされてて、でも何をしたらいいのかわからなかったんですね。で、私はコンサルよりは、当時はプレイヤーで居続けたいんですって。そしたら、メンターは、プレイヤーが合ってると僕も思いますって言われて、じゃあ何するかっていうのはやっぱり自分で探していかなくちゃいけないじゃないですか。その中で、ふと思いついたというか、思ったのが、YouTube にチャレンジしてみようかなって、同じプレイヤーなんですよね。ブログと YouTube ってちょっと似てる要素があるんですよね。ヒカキンさんもおっしゃってたんですけど、なんかで読んだの、ウェブかな。YouTuber にはブログの要素がすごく役に立つっていうことを書かれていて、確かにそうだなって。タイトル、要はキーワードですね。ブロガーだったら読者、YouTube だったら視聴者さん。
が求めるキーワードを見つけることということと、あとはやっぱりブログも文章の構成が起承転結というかありますよね。離脱をしないためのとか、そういう思考が割と YouTube に役に立ったっていうところはあります。今ちょっと結論になっちゃってるんですけど、きっかけがそういうところでした。はい。そして初期の時の気持ちですね。まずブログから YouTube を始めるにあたって、コンサルとかつけてないのに大丈夫なのかな、私。できるのかな。まずね、動画の編集できない。触ったことない。パソコンも私はブロガーですけど、疎い。もう本当に、ブログね、私メンターの先生に手取り足取り教えてもらって、本当に何にもわかんなくって、先生に苦労したって言われたんですけど、そう。本当にパソコンの操作が本当にできなくって、先生に、何時間もやってもらって、この操作はこうですよ。こんなことわかんないのみたいな感じの要素があったんですけど、優しく丁寧にね、時に厳しく教えてもらいました。そんな私が YouTube の動画編集なんてできるわけがありません。なので、まず一番最初は編集できるのかな？大丈夫かな？作れるのかな？作品っていうのが一つ。で、二つ目は、私が作った動画、どなたか見てくださるのかな？一人で進んでいく感じになり続けないみたいな。そうなったらやめちゃってると思うんですけど。そして三つ目、アンチコメントで私傷つかないっていうところ。そうですね。そこが最初怖かった。で、一つ一つクリアしていくんですけど、一つ目の動画編集に関しては、プレミアプロを使っていて、初心者レベルのところまでは学校にね、通いました。3ヶ月かな。はい。それは本当良かったと思います。基本操作だけ。何でも01がね、できないと進めないんですけれども、意外と01ができると、トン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 って、ブログもそうだったんですね。そうなんですよ。01さえっていうところですね。水車の歯車が最初、うってなるのと同じで、回ってしまえば回り始めるっていう感じがあったので、そこは一つ最低限のことしかまだできませんけれども、クリアしました。そして二つ目は、これはそうですね、おかげさまで、皆様のおかげで、応援してくださる皆様のおかげで、今、誰も見てくれないかなっていう不安がなくなりました。ありがとうございます。そして、三つ目、アンチコメントに関しては、応援してくださる視聴者さんがすごいアドバイスしてくださって、そういう場合は、ちょっと、スルーでいいんじゃないですかって言ってくださる方も多いので、応援してくださる方のアドバイスをね、そのようにさせて、心持ちですけど、いただいています。いろんな YouTube 機能もありますのでね。あと、コメントがね、非表示になることがあるみたいなんですけど、私が知らない間にね、非表示になることがあるんです。で、私最近それ知ったんですけど、YouTube さんがフィルターがあるっていうのを、ちょっとお気持ちの中で添えていただくと、はい、幸いでございます。で、そんなこんなでね、不安なスタートありましたけれども、今となっては、視聴者さん、あとコメントくださる方が、私の動画を見て、癒されましたとか、あとは、明日仕事嫌だったけど、また頑張れそうですとか、愛さんの YouTube を見るのが寝る前のルーティンになりましたとか、元気になったとか、あと、自分も一人なんだけど、一人が寂しい人生じゃないかと思っていたのが、愛さんが一人をすごい謳歌して楽しそうにしているので、あれ？一人って寂しくないじゃんって思うようになりましたってコメントをもらったりとかね。私、誰かの役に、この人の役に立ってるんだって思うと、とっても嬉しいんです。そう。今、やりがいとか、生きがい、大げさ？本当やりがいになりました。私自身も、今ね、YouTube を通して人とつながることができたっていうところが愛おしくも思っています。本当に始めてよかったなと思いました。はい。そして印象に残っているシーンとか撮影についてなんですけれども、やっぱりね、1万人達成するきっかけとなったバズり動画、1月の上旬に上野の
カプセルホテル、雫さんに泊まった動画があるんですね。年末に泊まったんですけれども、その動画が急にバーンってバズって、そこから流れが変わってきたので、その動画の思い出はすごい強いですかね。5月、すごい周りの声がする。5月に YouTube を立ち上げまして、9月の17日に1000人達成したんですね。ちょうど4ヶ月か。で、そこから収益化がスタートして、で、年内もね、12月も2000人いってなかったんですよね。確か。多分。12月の下旬でちょうど1900人、1999みたいな感じで、あ、年内2000人いかなかったな、でもほぼ2000人だな、みたいな感じで、当初から応援してくださる方も年内2000人来そうですねって言ってくださっていて、はいって言ってたら、1月の5日ね、急にバーンって上がって、それでね、20万再生いったんですよ、その1本で。それで、多分1月の下旬に1万人達成したんだ。そう、だから、それこそ視聴者さん、ね、年末、2000人でしたねって言ってくださった方も、ちょっと何日か経って久々に見たら、あれなんか1万人どういうことですかみたいな感じになってて、私もびっくりしました、みたいな。やっぱその動画はね、思い出があります。そして、YouTube を始めて自分の変化っていうところなんですけれども、そうですね、私ね、結構良い影響があります。結構ね、自信がない、本当に心配性だし自信がない人なんですけれども、YouTube によって少しね、自信が持てるようになったというか、恥ずかしがり屋なんですけど、だから一人でご飯食べに行けない人だったんですけど、それが全然ってことはないけど、だいぶ大丈夫になりました。ラーメン屋さんも一人で入れるようになったし、居酒屋さんも、ある程度大丈夫になってきました。ちょっとまだ苦手なんですけど、でもね、そう、なんか、それこそ、メンターの先生からも、だいぶ変わりましたよね。なんか不安って言ってましたもんね、とか。いつもすがってたから。そう。大丈夫です。自分の足で歩けるようになりました。そう。迷惑ばっかかけちゃったなと思います。はい、そしてこれからのこと。2年目を迎えることができました。これからは私はなんかシリーズ化していきたいなと思っていて、例えば、カプセルホテルシリーズ。あとは、私お風呂が大好きなので、温泉宿の素敵なシリーズとか、あとは部屋風呂が素敵だったシリーズとか、そういう感じで探して旅先をいろいろね、動画を撮っていきたいななんて思っています。まあ結局は今までと一緒ってことなんですけれども、あとすごい将来的な私の YouTube の中での展望、なんかね、オリジナル商品作りたいなと思っていて、っていうのも、何を作りたいかっていうとね、入浴剤、ミドチャレの入浴剤。私お風呂がね、好きなので、ちょいちょいお風呂のシーンとか出してると思うんですけど、ちょこっとだけ。そうで、入浴剤が入れる瞬間大好きなんですよ。だから結構シーンでもこう、シャラシャラっていうシーンがあると思うんですけど、香りとか色とかがふわってするのがすごい好きで、そういう意味でね、入浴剤作りたいな。もうね、決めてんの。5万人もし達成できたら作るっていうのが一つと、あとは、ラベンダー絶対。夜用ラベンダー、朝用なんとかとか、その2種類を作りたいなっていう漠然としたね、夢があります。もし作れるようになったら、皆さん、私と一緒のお風呂に入ってください。一緒に入るっていうか、ね、動画内でね。そう、そんな感じです。はい、ということで、改めまして、今回は YouTube 開設記念1周年を記念してご挨拶お礼動画でございました。やっぱり再生回数によってね、収益が変わってくるんですけども、チャンネル登録ってやっぱり数字ってモチベーションになるので、もし登録をしないでご覧になっていただいている方もありがたいんですが、チャンネル登録をしていただけると私のモチベーションがさらにアップしますので、応援してください。はい、ということで、改めまして、チャンネル登録をいただいている皆様、日頃ご視聴いただいている皆様、この度は1周年、ここまでお付き合いいただきましてありがとうございます。
そして2年目も皆様の心にそっと寄り添えられるような動画作りを目指してまいりますので、引き続きどうぞよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございます。次の動画でまたお会いしましょう。ひろちゃれ TV の愛でした。